塩、醤油、お酢、現役看護師空手2段の黒美で、新中のジュリアです。はいはい今日はちょっとあの事務所の一角をお借りして、はい、ちょっと家がちょっと狭かったり足が切れちゃったりするのでやろうと思うんですけど、今日は空手の方の伐採大っていう方を、基本型シリーズ終わったので伐採大っていう空手の方をやりたいと思います。はい、あの解説していこうと思うんですけど、めちゃくちゃあのヨロヨロしちゃいました。もうごめんなさい。基本型の次にある第一指定型第二指定型っていうやつで、試合の結構予選決勝前とかで使われる型になります。やっぱ一番の見せ場はあの最初のここだと思います。ここでほとんどなんか勝敗が決まって、実際の練習するときは多分ここが私は8割ぐらい練習時間を割いてるとこです。こっから頭の高さを変えずに、この軸をぶらさないで、この逆腰を使いながら、こういかにぶれずに早くこの受けの4連発をできるかっていうのがまず最初の見どころ、見せどころです。そっから緩急でゆっくりこうで、で次の見せどころがチタンヤラクーシャンクーのここに似てるんですけど、ここも高速の突き受け突き受けなんですけど、立ち上がって突き横受け突き横受け、もう早い腰をどれだけ早く切れるかっていうのがポイントです。で前に行って気合で、ここの気合までで前半終わりで、ここからちょっとバランス崩しやすくなって、この高い姿勢から一気に沈んで、そこから低速で立ち上がる。ここで絶対こうフラってみんなしちゃうので、ここをしゃがんで足を揃えてから立つと軸がぶれにくいです。で、あとは最後、後ろにも審判がいるので、このもろ手で、これも結構難しいし、引き手を取らない好きなので、結構腰を使わないとキレが出ないです。コツは沈んで足を出してから腰を切るのと同時に突くと、キレのある
が出ます。振り返って落とし、この2発も高速で腰を切りながら相手が蹴ってきたのを落とすっていう動作で、最後はここでしっかり猫足で綺麗にこう手を揃えて駆け受けですね、やって終わりって感じです。伐採台と千円鎮大体みんな打つんですけど、伐採台は結構軽くてキレのある選手が使うイメージですね。見せどころいっぱいあって結構スピードがある速い方になってます。はぁ、疲れた。はい、ちょっと私の下手くそな伐採台でごめんなさい。また次千円鎮もやりたいと思います。ちなみに私は伐採台と千円鎮両方とも指定型で使ってました。はい、では今日は真面目に空手の方をやりました。見てくれてありがとうございました。